ルバンディット野鳥図鑑始まるよ。今日紹介するのはハシブトガラ。帽子をかぶったような頭の黒い羽毛が可愛らしい体長13センチくらいのシジュウカラの仲間です。世界的にはヨーロッパや東アジアなどに広く分布していますが、日本では北海道にのみ生息しており、主に木の実や種子、あと昆虫類も捕食します。北海道全域の平地から山地の森林に周年生息しているハシブトガラですが、とても似ているコガラという鳥がいます。ほとんど同じ鳥といっても過言ではないくらい似ているこのコガラとハシブトガラ。この鳥たちの見極めは観察しているその場ではほとんどできません。見極めのポイントとしては、頭と喉の黒い羽毛に光沢があるのがハシブトガラ、羽の外側部分の白い羽毛が目立ちにくいなど、比べてみないとわからないものが多いのですが、比べなくてもわかる見極め方法がくちばしです。このくちばしの合わせ目が白いのがハシブトガラ、黒いのがコガラです。私はこのくちばしのみを見極めのポイントに使っています。そんなコガラとそっくりさんハシブトガラくんは、公園の緑地から山の中まで結構頻繁に姿を見せてくれます。なので珍しさは5段階表記で星2つ。それではハシブトガラくん観察していきましょう。さあ、このハシブトガラくんも他の小鳥たちと一緒、元気にちょこまか動き回りますよ。よく頭の黒い羽毛がベレー帽をかぶっているなんて表現されますけども、本当に遠目から見るとベレー帽をちょこんとかぶっているようで可愛らしいんですよ。これがカラ類の鳥の中では白黒グレー以外の色が混ざってなくて地味な印象を受けるんですけれども、お腹が真っ白な部分が広いので、森で見かけるとそれほど地味な印象は感じないですね。先ほど紹介したコガラくんとハシブトガラくん、どちらかというとこのハシブトガラくんの方が見かけやすいですね。小柄くんは比較的山の中にいて、なかなか公園の緑地などでは見かけることが少ないです。先日紹介したシマエナガくんと一緒に作る混群という群れの中に、ほぼ必ずこのハシブトガラくん混ざってます。たまにね、エナガちゃんと間違ってがっかりする人いますけれども、可愛らしさでは負けてませんよ。はい、野鳥図鑑ハシブトガラくんいかがでしたでしょうか。毎週金曜日18時に動画を更新していきますので、よろしくお願いいたします。ではまた。